それでは、チェン選手の入団会見を始めさせていただきます。まず最初にちょっとうちの松本より一言、していただきます。よろしくお願いします。お疲れ様です。本日はどうもありがとうございます。2週間の隔離が終わりまして、無事今日からチェン投手チームに合流することになりました。まあ球団としては残りね29試合かなの中で、まあチェン投手には先発投手として、非常に期待します。まあもう日本での実績もありますし、もちろんメジャーでの実績もあるということで、まあ本当今ねこの後数試合大事なところで、チェン投手にぜひ先ほども言いましたけど優勝のために頑張ってほしいということをお伝えしました。まあ本人もここまでしっかり調整してくれてますんで、必ずやってくれると、もう球団も現場も信じてます。私からは以上です。そんな感じです。チェン選手、まず改めてこのロッテに入団した思いというのを伺ってもよろしいでしょうか。也没有，就是很开心呐，就是能够来到罗德，然后可以再一次的回到日本打球，一直都是自己很期望的一件事情。然后能够回来这边，然后又能够有打季后赛的这种感觉，真的是很好的。ロッテに入団できることができて本当に嬉しく思います。また日本のプロ野球でプレーする機会をいただいて本当に感謝の気持ちでいっぱいです。この2週間、先ほどもあったように隔離期間があったと思うんですが、この2週間はどういった過ごし方をされてきたんでしょうか。球队这边就是有帮我准备一些器材啊，然后就是在自己住的那个公寓里面，然后自己有带一些橡皮筋啊，然后也就是反正在里面都还是可以丢球，我觉得是问题都还不大，然后可以做一些身体的一些活动啊，什么都还算 OK。自宅のアパートの方で機材などを持ち込んで、トレーニングをして、あとチューブなどで、トレーニングをして、あとシャドーピッチングなどをして、しっかり準備はしました。こう体のコンディションとしては今問題ない状況ですか。基本上是没有太大问题啊，但是就是因为毕竟在里面，就是你还是没有办法跑步，只能做一些简单的重量啊，然后简单的丢球这样子而已。所以事实上的情况是怎么样不知道，但是会尽自己最大的能力来准备好自己。隔離中ってこともあったので、基本的な体の問題は全然ないんですけども、ただ外で走ったり、そういうことができなかったので、これから自分でしっかり調整していきたいと思います。まだこれから本格的なチーム合流になると思うんですが、ロッテというチームの印象を改めて教えてください。觉得就是大家都很年轻啊，然后也大家都是很有一种拼劲，那就是毕竟跟季后赛都有关联这样子。那我觉得一进来大家给我的感觉就是很热情，然后也很大家都很想要拼的那种感觉。那我觉得就是有这样的气氛，其实让自己感觉到其实蛮开心的。本当に選手皆さんが若い、イメージで、あと話すときも本当に優しい人が多くて、本当に、嬉しいです。日本球界はこう9年ぶりの復帰ということですけれども、今のこのプロ野球のチームを見ているとどういう、こう今状況だというふうに思っていらっしゃいますか。九年其实也算怎么讲，就是自己算也不算太久，但是觉得就是能够再次回到这边，然后可以有这样子的机会再回到日本，然后不管是打球啊，还是接下来的季后赛有关联这样子，我觉得都是对自己来讲都是蛮期待的一件事情。那希望自己可以帮助球队。9年前のことは、あまり関係なく、この後のリーグ優勝と、クライマックスシリーズのところで自分の最大限の力を発揮してチームに、貢献できるように
やっていきます。一点その日本にいた期間も長かったこともあってきっと多分日本語もお上手なのかなと思いつつ、もしよければ好きな日本語とかあれば教えてほしいなと思ったんですが、何かありますか？一生懸命しかないですね一生懸命。ちょっと今年の春のことをお伺いしたいんですけれども、春、アメリカの方でキャンプをされていて、それがコロナで打ち切りになる形だったと思うんですけれども、まあ、それ非常に難しい状況だったと思うんですけれども、その時のことを振り返っていただいて、どういうふうに感じたりしましたか？感觉其实是蛮困难的一件事情，因为春训途中被喊暂停，那因为这个 corona 的那个问题，那变成是让球队让选手准备就是变得更困难，那也看不到下一步到底选手要做些什么东西，那只能照着自己在球季结束的那种调整方式这样。本当に、キャンプの後に、コロナウイルスの影響で本当に、一旦キャンプが停止して、本当に選手もどうしていいかわからない日々が続いたので、本当に大変な時期だったと思います。その後は台湾に帰られて調整をしていたと伺っているんですが、そちらではどのような練習をされていましたか？就主要就是还是以比赛形式为主，然后不管是跟大学或者是去业余的球队，然后都会有请他们帮忙，就是有一种分组比赛的投球的感觉。那也大概都是在六局七局，然后大概抓100颗上下的球数这样子。那有在做投一休五的状况，一直在做调整，所以问题都不大。向こうでは大学生やアマチュア選手相手に、大体中5日で7イニングとか6イニングを投げて調整していました。昨年はマーリンズの方で中継ぎをされていて、今年はロッテで先発として期待されていると思うんですが、先発への思いっていうのはいかがですか？主要一直以来都是以先发为主，那所以就是先发对我来讲其实问题都是不大的。那去年的状况是比较特殊的，也是因为球队他们也有他们的想法跟他们想要做的，所以我觉得先发对我来讲不会有太大问题，调整上面不会有太大的问题。調整に関して、先発の調整に関しては本当に問題はないです。マリーンズの時は、チームの状況でその中継ぎをしましたけども、でも先発には本当に問題はありません。シーズン終盤のこの優勝争いしているところにチームに加わるというのはなかなか珍しいことだと思うんですけれども、そのことについてはどのように感じていますか？其实一直以来就是不管是去哪一支球队，那对自己来讲都是以季后赛为目标。那当然就是来到这边又刚好有这个机会，能够有打季后赛的这个机会这样子，那我觉得就是尽自己最大的力量就好了。那其他的话就是队友都很强，那大家很年轻也很强，所以我觉得自己只要把自己的本分做好就好了。目標としてクライマックスシリーズ、選手も他のチームの選手も若くて本当に実力もすごくて。それと、戦うことを楽しみにしています。松本本部長にもお伺いしたいです。今ちょっとコロナで視察なども難しい状況だったと思うんですが、チェン選手を獲得するにあたって状態っていうのはどのようにチェックされたんでしょうか？これはもう、うちの国際担当がですね、もう春のそのキャンプ、アメリカでのメジャーのキャンプのとこからずっと、状態をねチェックしてくれてまして、で向こうでももちろんオープン戦も投げてますし、コロナ前のオープン戦も投げてますし、でその後台湾に戻ってからも今さっき言ってたように、中5日、100球前後の実戦での登板をずっとその映像を国際担当からもらってたんで、もう状態はそこでもうはっきりと分かってましたし、で先ほども言いましたけど、もちろん実績ですね、もう日本での経験値とメジャーでもあれだけの勝ったピッチャーですから、あとはもうその映像を見てそこを、ね、状態を分かってましたので、あとはもうこのタイミングで優勝のできるタイミングで来ていただいたということはもう
さっきから何回も言ってますけど、本人も分かってくれてますので、まあそういう状況ですね。チェックはずっとしてくれてました。僕は映像しか見てないですけど、国際での方がちゃんとチェックしてくれてます。それは信じて獲得しました。そういう中で、スケー選手も海外まとって日本に来られたんですけど、それに対してもやっぱコロナの状況の中で飛行機を持ってこっちに来てくれるということに対して、なんか自分の中でちょっと何ですか、怖かったりとか。我觉得是从美国第一次从美国要回台湾的时候会比较紧张，然后但是从台湾要再来日本的时候，我觉得就比较不会，因为毕竟时间比较没那么长，因为从台湾到日本只有三个小时，但是从美国到台湾的话大概有14个小时的时间，所以这个时间差异蛮大，所以来日本的话觉得就还好。アメリカから台湾に行った時の方が。フライト時間も長かったのもあり、少し不安な気持ちが大きかったんですけども、台湾から、日本に来るときは、それほどそのアメリカから台湾に行くほど不安はなかったです。最後に実戦で投げられたのっていつですか？刚好在来日本的两个礼拜、差不多是七天左右。七天左右。17日前後ですかね。ロッテにもう一人戦闘者がいますけど、今回戦闘者2人になるので、なんかこう呼んでもらう、どうこう呼ばれ方とかどう区別されるの？不知道，我觉得应该还好吧。这边的话，就还没有，就是大家也都是叫就习惯了，所以目前没有特别去感觉到哪里。不对还是对今はちょっとまだ来たばっかりなので分からないっていうのが本当の気持ちです。もう一人の戦闘士とはもともと試合で交流は以前からあるんですか？他也算是我大学的学弟，所以在大学的时候也有遇到过，就是因为有时候会回大学会有自主训练啊什么的，所以还是会遇到他这样。大学の後輩に当たりますので、会ったこともありますし、どういう練習がいいのですかっていう質問も、聞いたことがあるので、まあ、知り合いです。まあ、チェン・ガリュー選手なんですけど、ロッテ入ってなんか一番どういう話をされましたか？一開始我跟他讲说跟确定跟罗德这边签约了，那就是也有想要赶快跟他讲，那跟他讲的时候，他反而就很开心的，马上打电话给我说：“真的确定了吗？真的确定了吗？”这样子，他就反而他比我还紧张，所以我觉得我是很开心能够再一次回到日本，然后又能够有台湾人在同一支球队里面，那就是很开心。可是感觉我的开心程度没有对他跟他比起来，我觉得他好像比我还开心。契約をしたときに、チェン・グァンユさんから、チェンさんの方に、本当に決まったんですか、本当に決まったんですかっていう連絡があって、多分僕より彼の方が喜んでるんじゃないかな。最後実戦で投げたっていうのは何イニングぐらい？大概都是七局，就是七局左右，然后都是会抓在一百颗上下。大体7イニングで、大体100球前後ですね。それも大相手からアマチュア。相手业余台湾，就是业余跟大学生比较多，因为现在都是职业在比赛。那台湾也有规定，就是说你必须要登录在职棒的名单里面，你能才能跟他们的二军比赛。可是我没有在那个，我不是那个名单里面，所以我没有办法，所以我只能跟业余跟大学而已。大学生と、アマチュアの選手としかやってません。すいません、こちらのカメラお願いします。もうちょっと回ってもらってもいいですか？逆側です。はい、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。